皆さんこんにちは、サルです。今回は100均キャンプ商品の追加情報になります。以前キャンドゥでメスティンのスペアハンドル、こちらを、何のために使うのか分かんなくて購入しなかったんですけど、視聴者さんに教えてもらったところ、メスティンのこのハンドルですね、これを焚き火などで使った場合に、うっかり炎が当たってここが燃えて溶けてしまった場合に交換できるということでいいんだと、必要なんだということで教えてもらいました。そういえば確かに私もこのグリップの部分がぐじゃぐじゃになって、溶けて、あるいは燃えてなってるのをね、見たことがありました。確かにそういう時は新しいものが欲しいですよね。新品を購入すると、800円前後で売ってたりはするんですけど、それが110円で買えるんだったら、すごくコスパはいいのでと思って急遽追加動画を上げます。でこちらですね、実際にハンドルを外してみますと、トランギアですね、これね、こんな形でトランギアのね、かなりしっかりしたやつがついてるんですね。外れます。でそこに対してこのメスティンのスペアハンドル、昨日細かく言わなかったので念のため申し上げときますが、まずジャンコードはこちらです。はい。で材質はステンレスでできてますと、シリコンゴムですね。全長が約 14.5 センチ、ハンドルパイプの直径が約 2.5 ミリというふうに書いてます。で、こちらですね、はい、こういう感じです。握った感じが結構ふにゃふにゃな感じです。でパッケージの外側から見ても分かんないんですけど、結構ですね、これがこう縦のね、筋がたくさんこうついてるような感じのゴムになるんですよ。シリコンですね。で実はね、こっから外れます。こういう感じですね、ペローっと全部外れるような作りになってますので、そういうものでした。これは買って開けてみてね、初めて分かったんですけど、はい。で、ここはしっかりしてます、ね、直径としてもおそらくそこそこ良いサイズなんじゃないかなと。ちなみにトランギアの方だとどれぐらいなのかな、3ミリちょうど、3ミリ、すいません、3ミリちょうどです。一緒ですね。はい、3ミリちょうど一緒ですね。なので同じサイズでした。ということはこれをこのまんま、ここにつけられるということですので、つけてみますと、そうですね、あ、いいですね、いい感じです。なかなかいい感じ、いい感じです。はい。若干このシリコンゴムが外れやすいのではないかという気がするんですけど、それは気のせいでしょうね、おそらく。柔らかいのでね、トランギアに比べたら。それでなんかちょっとこう、持った感じはトランギアの方がいいかなと。トランギア硬いですもんね、しっかりしてますもんね、プラスチックのね。はい、こっちはヘニョヘニョのね、ゴムというかシリコンなので、持った感じはトランギアの方が明らかにいいけどと。外してね、付け替えてもいいんじゃないですかね。やってみようと思います。こちらをまず外します。はい、こういう感じですね。ステンレスなのがいいですね。で、ここにガスバーナーの足用のですね、シリコンチューブ、これの緑のやつをね、はめてみようと思います。これはね、切り込まれてないので、ここからこうスルスルって奥に通していくしかないんですけど、当然ね、ちょっと滑りにくいので油とかをつけてやって通します。おお、いいじゃん、いいね、いいね。このシリコンチューブはね、すごく使いやすいんですよね。だから皆さんもなんか予備で買っとくといろいろ使えるかもしれません。悪くないけどね、ちょっとスカスカでしたね。直径、内径がね、これ4ミリに対応してますので、これだとね、3ミリだったので、ちょっと合わないですね。ということで、これは弱めときます。はい、じゃあですね、一回戻しまして、はい、戻しました。で、視聴者さんに教えてもらったんですけど、これがですね、鉄板のハンドルとしていいんじゃないかということで、そこもね、一応試しておこうと思います。ご提案ありがとうございました。
キャンドゥ鉄板ですね。はい、こちらの場合だとここに穴が開いてますので、どう入れればいいかな、こうかな、こうですかね。ちょっとこう角度的にね、取っ手が下がっちゃうので、これは少し持ちにくいかもしれませんね。そうですね、まあ持てますけど持ちやすくはないです。逆にこちらから入れるとそれは無理か、さすがに無理か。そうですね、なんか無理ですね。こちらから入れるとこういう状態から持ち上げて、こうは持てますね。はい、まあ、これはダメではないですね。こうポロンと倒れてくるので、ちょっと曲げてやったりしないとね、いけないかもしれませんね。そうですね、はい、そうですね、まあダメではない感じですね。はい、でまあ折りたためるのはいいですよね、こんな風にね。ただこちら飛び出してますのでね、これどうにかしないと、ちょっと何かに片付けるには邪魔かもしれません。それから鉄板っていう意味で言うと、こちら本当にちっちゃいあのミニ鉄板ですね、100均のやつですね。これ私加工しちゃってるのであのもうハンドルがついてるんですよね、これは。なので私の場合は特にね、もうこれで使うので取っていらないんですけど、まあそういう加工をされてない方の場合はね、ここの穴にこのメスティンのスペアハンドルを入れて、こうですかね、やっぱり。これもね、横から見ると少し斜めに下がってるので使いやすくはないですね、この角度だとね。だから何らかの加工をしてやらないとやっぱりちょっと厳しいかなっていう感じはどっちにしてもあるんじゃないかなと思います。メスティンを出したついでに、前回メスティンカバーの速報の動画について質問いただいたので、補足をここでさせていただきますが、このセリアのメスティンカバー新商品ですね。で、今まで比較するメスティンケースがなかったんですよっていう話をした時に、このワッツのハードタイプ、これはいいんじゃないですかっていうね、ご質問いただきました。確かにね、これはめちゃめちゃいいです。メスティンケースとしてはまあ最高のレベルです。まあ費用もね330円します。内側がね、こういうクッション製とアルミ蒸着膜がついてて、まあ少しですけど保温性もありますしね。あとループとか、まあ内ポケットもついてるし、こういうね、収納できるようなメッシュもあります。めちゃめちゃ優秀です。ただ問題はサイズです。これはですね、メスティンケースとして売ってるんですけど、実はですね、中にレギュラーメスティンが入らないんですね。どうかっていうと、あの私の過去の動画でも出してるんですけど、こんな感じです。はい、1.5 号用の、レギュラーメスティンっていうんですかね、は入らないんですね。そうなんです。まあ奥行きはあるんですけど、ここの幅がないんですよね、幅と高さがないんですね。だからこれはめちゃめちゃ優秀だし、私の場合はメスティンケースとしてではなくて、いろんなね保冷用のね、あの収納ケースとして使ってるんで、主にねメスティンは入れないんですけど、まあ、そういう意味でね、セリアの新製品についてはしっかりとね、ここに収まる、収まって余裕がある作りになってますので、そういう形で使いやすいということになります。はい、あの改めてね見てみたんですけど、あの朝眺めながらね、これいいなっていうね、ほんとなんかこう焚き火のね、あのガレージブランドのなんか製品みたいなですね、そんな風合いがあるんですよね。これはすごくいいと思います。はい、では続いての商品ですが、セリアの新製品、こちらですね、オイルボトル S になります。はい、どうですか、こう来ると思わなかった人の方が多いんじゃないですかね。私もこれ見てびっくりしましたね。まさか S を出すとはって感じです。もともとこの左手100ml のボトルは以前からありました。これ優秀なんですよね。このメモリは私が書いてますよ。あの一メモリ 12cc って分かるようにね。あの中にですね、アルコールストーブ用のオイルを入れてます。アルコールですね。はい、で、あのここをくるくるって緩めることで出るということで、しっかり締めておけば時間が経ってもですね、揮発していかないというね、非常に優れたオイルボトルだったんですけど、
サイズが 100ml だったんです。でこれに対して今回は 40ml ということで、可愛いですよねこのオイルボトルが気に入って使っている方結構多いと思うんですけど、その方にとってはこれは本当に朗報だと思います。ということで開けますが、簡単にね、最初にパッケージだけ確認しておきます。蓋がネジ式で開閉が簡単で、開け具合で出す量が調整できますよということで、オイルボトル S ですね。はい、注意事項等をね、また確認をしてください。ジャンコードです。はい、それから材質はポリエチレン、本体はね、中にパッキンがあります。そして耐熱温度は低い方だけ言うと60度までは蓋もいけますと、本体は80度ですね。耐冷はマイナス20度、容量が約 40ml で、株式会社マルキさんの商品です。はい、じゃあ開けます。こう来るとは思わなかったですね。はい、これはいいわこれね、何がいいか分かんない人には全く分かんないでしょうね。またニッチな動画になってしまうんですけど、これは私はね、本当に嬉しいです。こう開けてね、でここにパッキンがついてるわけですね。はい、で閉めて、でここを緩めることによって出す量が調整できるということですね。で閉めればしっかりと閉めて、もう空気もね、遮断するぐらい閉じることができますということですね。これはいいわ。 40cc なんでね、何に使いますかね。皆さんいろいろ夢が膨らむんじゃないですかね。本体のサイズ的には一番長いところで11センチぐらいで、横幅が約4センチ、厚みがちょっと膨らむかもしれないのを入れると23ミリぐらいとなりますね。11センチ。はい、今まではね、これが 12.5 センチぐらいありましたし、厚みも25ミリぐらいありましたので、厚みもね5ミリぐらい減ったし、長さもね随分、11センチ短くなりましたので、収納しやすくなります。 YouTube で動画配信しているものとしてはこれを何かに収納したいんですけどね、思いつきませんが、12ということはシェラカップに入りますね。どんな感じかというと、シェラカップの蓋はできないぐらいね、蓋ができないこれ曲げてるね、蓋ができないぐらい、これはそんな感じですね。12はそういう厳しさがあります。皆さんが試してほしいのは、もしかしたらミニメスティンですかね。まあ、入るのは分かってると思うんですけど、入れた時にどのぐらいのサイズ感かってことですよね。今までのものも入りましたのでね、こういう感じでね、だからどちらも入るんですけど、より小さく入るというぐらいですね。このぐらい違います。これもういっぱいいっぱいに対して、これだから、これだと縦にしてもね、ここ十分入ります。前は縦入ったんでしたっけ。縦は無理だったっけ。縦はね無理だったんです。ちょっとこうね、気持ち悪い感じの蓋が浮くんですね、縦にしちゃうとね。それが今回だと縦でもすっぽりと入りますので、ちょっと余裕がある感じね、1センチ近く余裕がある感じだからね、これが3本は入りそうですね。3本は入りそうですまあ3本入れてどうするんだっていうそれは知りませんけど、まあ入るというだけです。そうですね、追加で入れるとすればこれぐらいですかね。セリアのカンカンのケース、北地とかライターとかね、着火器具だけはこれに入れて持ち歩いてるキャンパーさんね、結構多いんですよね。私はね、こういうろうそくを入れてるんですけど、そこにはね入るかっていうと、こっち向きだったら入りますね。おお、いいね、これいいですね。だからこれを燃料入れに使ってる人は、今からはキャンドルとこれと両方入れることができますね。当然こっちは入りませんでしたからね、大きすぎてね。だからこのツールズっていうね、缶にも綺麗に収まるというのはね、
これもやっぱり小さくなったからこそのねメリットじゃないかなというふうに思います。はい、とってもいいです。はい、こうなるとおそらく質問来るのはこのセリアのミニストーブ、同じ110円のミニストーブですね、これに入るのかと見るからに入りそうにない気はするんですが、出てくるかもしれませんね。はい、このセリアのミニストーブはね、もう私の中ではね、もうセリアが作った、傑作ですからね、持ってるんですけど、どうでしょう。はい、入らないです。入らないんですが、これ開けて入れても何の意味もないんですけど、開けて入れると無理です。はい、ちょっと無理ですね。まあそもそも開けて入れる意味はないですね。中に燃料も詰められないので。ということで、通常のポケットストーブには入らないです。というのが分かります。じゃあもうちょっと大きいポケストなら入るのかという質問来そうなので、ついでです。もうやっときます。はい、S ビットのですね、ラージサイズですね。こちらのポケットストーブは、まあ、100均じゃないんでね、あんまり私の動画では登場しないんですけど、入るかというと、はい、縦のね、長辺は入ります。ただ、閉まらないですね、やっぱり。無理ですね。はい、これぐらいで止まっちゃいます。ということなので、まあ、やっぱりポケットストーブに入れるのは無理だということですね。何かの参考になれば幸いなんですけど、収納についてはね、またいろいろと発見があればご紹介したいと思います。ということで、ロゴはね、なんかちょっと変わってますよ。前のは、ゴートップマウンテンズ、何バストランド ?with バストランドって書いてますね。で、今度のはね、なんか違います。マイナーに変わってますね。ワイルドライフキャンピングですね。はい、ロゴもちょっと変わりました。なんかいいですね、そういう細かいね、修正というか改善というか、まあ改善なのかな、分かんないですけどね。ということで、今回私はとても気に入ったので110円で購入できるオイルボトル S、 オイルボトル 100ml が気に入っている方にとっては朗報じゃないかなと思います。はい、ということで今回もご視聴いただきありがとうございました。100円ショップのキャンプギアでもね、本当にこう夢のある楽しみ方ができますよっていうね、そういうことがね、どんどん発信していければいいなと思いますので、引き続き速報については上げていきたいと思います。今、入荷待ちになっているものが数点ありまして、こちらはまだ動画にできてないんですけど、近日アップしたいと思いますので、よろしければチャンネル登録、そしてこの動画良かったよっていう方はね、高評価ボタンをいただけると励みになります。最後までご視聴いただきありがとうございました。